ルちゃん何する？せやな。会社の同僚に船借りてるから釣りにでも行くか。すごいな。船持ってる人おるんや。ほんでどこに？海釣り。トイレあるん？なんやねん、まっちゃんトイレって。カオルちゃん、俺たちデブやで。ついに便秘か下痢やのに、落ち着いてババできるトイレがないと、緊急事態に対応できへんや。一応トイレあるから安心して。もし間に合えへんかったら、巻き絵してくれてええで。頼むで、カオルちゃん。これからは遠征するときは、1週間前には言うてな。体調整えるから。わかったわかった。俺たち、デブやもんな。まっちゃんほな行こうか。カオルちゃん薬局寄ってな。一応下痢止め買っていくわ。酔い止めじゃなくて、下痢止め？潮風が気持ちいいな。さあ、釣るで。カオルちゃん何狙うん？エビでタイ釣ろう思てんねんけどな。わしはバス以外素人やから、五目釣りするわ。とりあえず大物狙うで。お、なんか来た。さすがまっちゃん。早いな。なんやろ。そんな起きないな。カマなんやねんその掛け声。これはカマスやな。やるやんまっちゃん。当たり前やん、カオルちゃん。よっしゃ、次。また来た？お、さっきよりでかそうや。引く。あれ？急に軽なったぞ。バレた？いや、なんか釣れてんねんまっちゃん。なんやこれ。まっちゃんこれ、カマやん。途中にサメにでもかじられたかな。待ってまっちゃん。かじられたとしてもカマだけ残るて、おかしいや。ほんで最初がカマスで、次がカマ？うっすら嫌な予感が立ち込めてきてんねんけど。何わけのわからんこと言うてんねん、カオルちゃん。なんでまっちゃんばっかり釣れろん？マキエの里ちゃう？まっちゃん何巻き絵にしてろん？まさかババ巻いたんちゃうやろな。アホなこと言いないな。わしのマキエはこれ。キノコ。おかしい。そんなん聞いたことないで。カオルちゃん細かいこと気にせんと。次。お、また来た。今度は何や？魚影見えてきたで。ちょっと細長い魚やな。タチウオか？カマン。カオルちゃん、この魚は何？タチウオちゃうわ。これはハモやな。ちゃう。ハモやなく、ホモや。おかしい。キノコ巻いたからな。次こそ大物釣るで。もう嫌な予感が、ほとばしってるで。来た！でかい。カオルちゃん、これはなんちゅう魚？まさかクジラ？なんじゃ？グランディーバ？もう釣りやなくて、捕鯨よね。チャンネル登録、高評価、ありがとうございます。コメントお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。